テレビアニメ16ビットセンセーションアナザーレイヤーパッケージ1巻の発売まで1週間を切りました。あ、12月27日水曜日にリリース、1話から3話までを収録しております。三つみみさとさん、天津ゆたつきさん、書き下ろしジャケットイラスト、16P ブックレット、16ページのやつ、16ページ16ページってことか。はい、16ページのブックレット、はい、特製ポストカードなどなど、そして特典 CD はリンク、ファスト&フューチャー、秋里この橋部小川とサウンドトラックボリューム1、あー、はい、2日遅れのクリスマスプレゼントにぜひお願いいたします。はい、そして2024年1月28日日曜日、私小川と阿部敦さんによるトークイベントございます。はい、ソフマップ秋葉アミューズメント館8階、パスマーケットにて16ビットセンセーションアナザーレイヤーブルーレイ &DVD1 巻をご購入いただいた方が対象となりますので、ぜひぜひよろしくお願いします。さらに2月25日日曜日にブルーレイ &DVD1 巻発売記念イベントの開催も決定。はい、出演は私古賀、そして阿部敦さん、堀江由衣さん、カズメイコさんです。ねえ、12月27日水曜日に発売される16ビットセンセーションアナザーレイヤーブルーレイ &DVD の第1巻をご購入いただくとイベント参加抽選シリアルを配布いたします。わーい、専用の応募フォームよりご応募いただき当選された方には当選通知をお送りします。あー、詳しくはホームページをチェック。クリスマスプレゼントにぜひ勢いで行きました。勢いで行きました。声高はい、もうリラックさんでございます。でも、はい、来年も楽しみですね。楽しみですね。はい、ぜひあの DVD と、イベントよろしくお願いします。お願いします。はい、では行きましょう。はい、せーの、16ビットセンセーションアナザープレイヤー。テレビアニメ16ビットセンセーションアナザーレイヤーの公式ウェブラジオ第12回です。秋里この早く小川葵です。山田東也役の山根彩です。公式 X のハッシュタグは。ハッシュタグアニメ16ビット AL、 ラジオのハッシュタグはハッシュタグラジオ16ビット AP でたくさんつぶやいてください。はい、いや、もう高速で阿部さんがもうシャーッと出られました。はい、いや、ぜひ、はい、最終回も阿部さんが来てくれるのか、来てどうなのかって思っている思っている所存でございます。13回もですね、聞いていただきたいと思っております。よろしくお願いします。更新写真謎でしたね。いや、そうなんですよ。なんかスタジオのあの脇の方にあの、はい、ぬいぐるみがいっぱい積んであって、あ、かわいいとか言ったら、なんか、特になんか持つものもなかったんで、じゃあ一人一個好きなものを持ちましょうって言って、なんかでかいやつを、はい、阿部さんが大王位を持って気に入ってましたね。気に入ってた。大王くん、これいいなってよかったですね。はい、ね、感じですね。はい、サメとユニコン持って、うん、はい、本編には何も関係ありません。何も関係ない。はい、たまにはいいでしょう。いいでしょう、うん、それでは、はい、16ビットセンセーションアナザープレイヤー始めるね。それでは12話ゆについて話していきましょう。これね、これは何の湯だったのか判明しましたね。はい、うん、はい、まずスタートは倉庫にある旧八たちの力を駆使して木の葉の居場所を探る守るくん。はい、はい、これ秋葉原スタジアムにいることを特定しました。すごいよ、旧八、すごいすごいですね。もうこれだけ集まればもうそんなこともできちゃうんですね。そうですね、眠ってるところ悪かったなって言ってこう、はい、守くんのために九八が頑張りました。はい、そしてそんなスタジアムにはですね、怪しいスーツの男たちがなんか謎の警備をしています。はい、じゃあ、りゃ、秋葉原はこう守くんにとってずっと遊び場のようなもので、こうプロテクトを破り別ルートで潜入していきます。かっこいい。ここよかったですね。なんか私ここすごい印象に残ってて、アフレコの時にちょっとこうエツに入っている感じみたいなディレクションがありましたね。ここはすごい素敵でした。いい。そしてつくばと秋葉原をつなぐはずだったが叶わなかった常磐新線プロジェクト跡地を通る守くん。はい、この常磐新線プロジェクト跡地みたいなこうワンワードなのかっていうのもなんか話題になりましたね。確かにこれどうやって読むんですかねみたいな。はい、私たちが知っているつくばエクスプレスのことです。はい、はい、すごい、もうこの守くんたちの世界にはないっていうことですね。そうですね、ないということですね。電波塔、秋葉原電波塔が立った。確かに電波塔が秋葉原に立つなんてねえって感じです。すごいよ。
はい、そしてネズミの体に時計を巻いて音楽をかけ、はい、警備の気をそらす守君、うん、すごい、流れていたのはピアケロッテようこそ2から、はい、ゴーゴーウエイトレス。確かに、はい、このネズミ私やった気がします。やってましたね。やった気がする。やってましたね。これ青さんの声です。そう、このネズミ私です。わー、青さんです。イエーイ。懐かしい。はい、そしてスタジアム内のコノハちゃんはロボットに囲まれておりました、はい、ね、はい、そんなピンチを救ったのはトーヤでございます、はい、そして全く姿が、変わっていないコノハにこう警戒してしまいました。来ないでって言われて、はっってなった。ちょっと、難かったな。ねえ、ね、心がしんどかったですね、うん、怖いよねって。 そして、モニターにはグレンが映し出されます。コノハが50近いはずなのにまるで少女だと言っていました、うん、そしてコノハはまさに特別な存在なのだと言っていますね。それも受け入れちゃうってところが怖い、恐ろしいです、はい、そしてグレンはサイバーネティックスインテリジェンス CI というシステムを使い、うんうん、クリエイターだった200人を接続してゲーム開発を行ってました。何ホラーです。これホラーですよ、ね、こういう映画ありそうだなってありそう思うくらいホラーの展開になってまいりました、うん、とんでもないよ、はい、そして、接続されてくださいと、はい、接続されるって言ってバト終わりました。あーぜ心苦しい。はい、そしてリーパート、うん、開発室に潜入する守君、はいはい、スタッフは消耗品としてゾンビのように働かれる。これもホラーですよ ね、キューしか言えなくなってた。キューキューキュー、うん、ゾンビの声、みんなでゾンビやったやった、違う記憶があります、ね、私みんなでやりましたねゾンビ。はい、恐ろしい。そして、場面変わりまして、はい、この葉にサイバーネティックスインテリジェンス CI に入るように、うん、言いました、はい、入ってくださいって、痛みもありませんから入ってくださいと、うん、いやもうここ本当にここめちゃくちゃ素敵、なんか苦しかった。でもすごいいいシーンでした。もうトウヤちゃんの、トウヤちゃんの思いがね溢れすぎてて、もうとんでもなくいいシーンでした。素晴らしかった。ありがとうございます。もうトウヤも上にというか、まあ、グレーンに従うしかないんですよ ね。すごい社員もいるし、待ってくれるファンもいるし、ね、もう自分が来るとこまで来てしまったので、もう自分一人でどうにかなる、もうところはとこにはないというところでございます。切ないですね、うん、はい、そしてそんなコロナちゃんと、はい、を助けにまもるくんが来てくれました、はいはい、グレンの命令を無視してトヤも逃がしてあげてと言っています、うん、はい、そしてロボットも倉庫の98が全てハッキングして味方になりました。もうヒーローだよ、まもるくん、かっこよすぎる。はい、逃げながら次回作はバトルものでも作るかというユーモアを見せていましたね。やだよ、可愛かったですね。そしてどうやも動きます、うん、コノハの代わりに私を CI につなぎなさいと言いましたが、はい、グレンからはお前が代わりになるわけがないだろう、本当にもう、うん、お前などどこへでも行ってしまえと見限られてしまいましたね。まあ、これはこれでショックでしたけれども、うん、まだ諦めません、はいはい、そしてグレンに追いかけっこもここまでだ、チェックメイトだと、はい、悪党定番のセリフを言われます。定番の、いや、グレンさんのワードちょいちょい結構ハマるんですよね。ブーンみたいな、リンリンとかすごい良かったです。ブーン、あそこちょっとなんかノリノリな感じですね。いいよね、はい、絶体絶命のピンチに、うん、はい、陥るコノハとマモルくんでございますが、はい、なんとここに空から、はい、ゆ UFO とんでも展開でございます。こんなことあるっていうところで終わりました、ね、UFO が出てきちゃった。すんごい大きな大きな、ね、ここで終わるっていうね。ここで終わる。この U が UFO って分かった人いたのかな。ね、ゆなんじゃん、まさか出てくると思わないよね。 UFO SF 展開になってきたとはいえ、はい、ここでこんな、はい、我々も台本見てびっくりしました、ってことですよね。もうこんな SF からの UFO か、うん、超展開の中第12話終了でございます、はい、うん、はい、次回第13話私の大切なものは12月27日水曜日放送です、はい、はい、最終回でございます、はい、終われんのか、ここから終われんのか、うん、どういう終わり方をするのか、はい、最後までぜひ見届けてください、うん、以上16ビット感想のお時間でした。ロードトゥー振り込みのお時間です。イエーイ、はい、12月30と31日に開催されるコミックマーケット103に向けて、私が理想の美少女を生み出すチャレンジ企画の裏側を話していきます、はい、はい、なんとコミキまであと9日でございます。あっという間ですね。あっという間です。10日を切りました。うーん、
そして、YouTube で公開されているロードトゥ冬コミ第3回では、あやみさんに書き起こしていただいた鍋島明ちゃんのイラストに色を塗りまして、うん、第4回では牛久沼ゆりちゃんのイラストに色を塗り、いよいよコミケを迎えます。はい、こちら多分2日前に更新されてますね。あ、そうですね。はい、そうなんでございます。直前でございます。はい、うん、なんかね、なんかゆりちゃん、ゆりちゃん人気です。お、なんかゆりちゃんの子人気です。やっぱそうなんですね。ね、もう私もゆりちゃん推しなので。ふわふわ女子、このなんかいいよね、的にこうギュッて被るっていうので、ね、もう打ち抜かれました私は。ありがとうございます。もうオタクの心をすごい掴んでくる感じが、嬉しい。いい設定をありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとね、ちょっとあきらちゃんの方もあやみさんがね、また仕上げの完成をねしてくださいますので、はい、ここからちょっとどうなるのか、うん、はい、共に押していただけたら嬉しいなと思っております。思っていくんですが、はい、なんだ、はい、ここでへちょっと何サプライズのお知らせがございます。知らない本当に知らない本当に知らないですよね。何、鍋島明、はい、牛久沼ゆりの冬コミデビュー企画会議でいただいた、はい、青さんの希望を叶えるべく、うわ、全力で各所調整しました。ありがとうございます。その1、はい、アニプレックスブースでの特別展示が決定しました。はい、青さんの色指定をもとにあやみさんが仕上げ、うん、ついに完成したあきらゆりの等身大スタンディなど展示スペースが設置されます。すごい、そんなことしてくれるんですか。はい、そしてその2、はい、アニプレックスブースにてあきら&ゆりのオリジナルグッズセットを配布決定。はい、アニプレックスブースにお越しの皆様へ両日先着で、はい、アキラ&ユリのイラストを使用したオリジナルグッズセットを配布いたします。内容は、はい、A4 クリアファイル、ステッカー、キャラクター原案、古賀葵メッセージ入りスクラッチカードです。そう、なんかすごいメッセージ書いてくださいって言われて、すごい割と厚めのやつ書きました。わ、はい、その3、はい、まだある、あります。アキラゆりが登場する美少女ゲームのワンシーン風特別映像上映決定。すごい、すごい、めちゃくちゃすごい、はい、特別映像ができます。うそ、はい、アニプレックスブースの大型モニターで上映、そして後日、はい、アニプレックス公式 YouTube チャンネルでも公開します。嬉しい、はい、この2人のキャラクターのセリフは、うん、青さんのアイデアをもとに、なんと若き民木先生書き下ろし。先生が書き下ろしました。そして、そしてですよ、はい、ここからです。なんと、映像にはそれぞれボイスがつきます。すごい、マジ、はい、ですか、はい、マジです、うん、鍋島明のボイスを、はい、川澄彩さんが担当。やばい、嘘。そして、はい、牛久沼ゆりのボイスは、まさか堀江さんに担当していただきました。いいんですか、嘘、はい、嬉しい、すごいことになってきました。とんでもない、はい、本当にいいですか。そしてなんとこちら、はい、もう収録済みです。すごい、嘘、わー、すごい、やばい、とんでもないことになってる。そしてここで終わらない、はい、その4、まだある、まさかの若き民木先生書き下ろし漫画を収録します。漫画がありできます。マジですか、マジです、嬉しい。なんとミニ冊子、この漫画の冊子がですね、はい、グッズの購入特典に決定いたしました。ちょっとついていかないで。情報が多すぎて、はい、このアキラ、アキラとユリの同人誌が見たいとおっしゃっていた青さんの願いを叶えるべく、うんうん、はい、先生にアキラとユリが登場する4コマ漫画を書き下ろしていただきました。嬉しい、はい、すいません先生。そして川澄さんも堀江さんもありがとうございます。はい、こちらの漫画が収録されたミニ雑誌は、アニプレックスブースにて16ビットセンセーションアナザーレイヤー関連グッズをお買い求めいただいたお客様へ、皆様へプレゼントいたします。詳細はすべて公式サイトをご確認ください。以上です。いかがですか、さん、とんでもないことになってます。すごい、すごい、すごいことになってきました。やばい、もう嬉しいですね。嬉しい、信じられない、こんなことになってたなんて信じられないです。もう、はい、ありがとうございます。母さんが涙目になっております。もうすごい、母さん嬉しすぎてびっくりした。すごい、こんなことにしていただいて、はい、皆様が、ありがとうございます。母さんが生み出した、嬉しい、アキラとユリを芸術にしてくださいました。やばい、あ、やばいですね、すごい嬉しい、えー、
しますっていうのは言ってたから、そこまではね、あのうわ嬉しい、あのそうなんかさ、そうスクラッチのカードも書いたし、はい、嬉しいなって思ってたけど、すごい、うん、そこんなことになってたなんて素晴らしいですよ。映像と CV と書き下ろし漫画ととんでもないグッズセット、すごい、とんでもないことになってまいりました。嬉しすぎる、ありがとうございます。これはやばい、やばいですね、やばい。もう青さんが生み出した2人が現実になりましたよ。嬉しい、ありがとうございます、ありがとうございます、すごいね。これすっごい楽しみ。これじゃあこれもコミケ で見れるってことか、はい、そうです。で皆様にもぜひ見てほしいですね。はい、嬉しい、ありがとうございます。30日31日、はいはい、アニプレックス企業ブースにて皆さんもお待ちしております。はい、よろしくお願いします。お願いします。以上、ロードトゥウィルコミでした。16音で綴る美少女ゲーム愛、はい、美少女ゲームで見かける事象を16分で紹介していくコーナーです。はい、はい、もう興奮冷めやらぬ、冷めやらぬです、冷めやらやらぬですね、はい、あのダメですね、あのもう余韻がすごすぎて、余韻がすごすぎて、はい、そして今回のこのラジオ、はい、今回で今お話ししたサプライズの、うん、情報が初解禁なんですよ、うん、なのでもう皆さん同じ気持ちでございます。うわ嬉しい、はい、怒涛のサプライズです。とんでもないことになってます、嬉しすぎる。何よりもこう山根的には、はい、あきらちゃんとゆりちゃん あのボイスがもうすぐ再生できる、脳内で再生できるくらいぴったりなんですよ、ね、それもすごい奇跡というか、とんでもないこと、素晴らしい、かすみさんと堀江さん嬉しすぎるよ。本当にオタクとしては解釈一致すぎて、ね、ありがとうございます。素晴らしい、本当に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 皆さんありがとうございます。関係各社の皆様本当にありがとうございます。嬉しすぎる、いや本当に楽しみですね、もうこんな嬉しい、こんな、いや2023年いい年だった、いい年だった、嬉しい、ありがとうございます。いい締めくくりになりそうな予感がしております。はい、コミケよろしくお願いいたします。お願いします。はい、ではコーナーに行きたいと思います。はい、まず1通目、右ハンドルさんからいただきました、ありがとうございます。ルートが変われば性格も変わる、確かになるほどね、主人公とかが別ルートに入るとこんなにふざけるやつだったっけとか明るくなったなと思うことがよくあります。確かに、ルートごとにシナリオライターさんが違ったりするからですね。あーなるほど、そういう理由もあるんですね。そっか、そっかそっか、そのシナリオライターさんのイメージするキャラになっていくんですね。なっていくっていう、なんかこういうこんなこと言う人だったっけみたいなのが結構、うんうん、どんどん出てきますね、ルートにこう入ると。続きまして、テリヤキバーガーさんからいただきました。おいしい、ありがとう。全てのヒロインイブに予定なし確かに、はい、どんな可愛い子も主人公とのクリスマスイベントのために予定が空いています、うんうん、そう、はい、しっかり空いてるんですよ。絶対クリスマス空いてます。そう、なんで、はい、こんな美少女がほっとかれるわけないじゃないかっていうぐらいなんですが、もう絶対に空けてるんですよ。もう誘われるのを待って、はい、続きまして、はい、ゴリ顔の一般人さんからいただきました、ありがとうございますボタン連打選択肢飛ばしがち、めっちゃわかるんですよ。これテキスト読むのめんどくさくてボタン連打していたら選ばずに飛ばしちゃうっていうことがあって本当にもう、あ、分かった分かったと思ってこう押してると、うんうん、急に選択肢になって一番上押しちゃってあ、やばい、違う違うってなって待って、その求めている人じゃないルートに入るっていう、うんうん、入っちゃうんですよ、はい、やばい、間違えた、ちゃんと読まないとね、なっちゃう、はい、ことがありますね、はい、これもあるあるです。はい、続きまして、ジョルトコーラ復活希望ぬさんからいただきました。2週目以降選択肢が増える、あ、一キャラ攻略して2週目を始めると別のキャラや日常の何でもない瞬間で2択だったところに第3の選択肢が出てきてボルテージが上がる、確かにこれは新しいキャラが出てくるのかっていう、出てくるのかと、違う展開もあるのかという、あるのかっていう、この俺なんか一周こうクリアした人のその先の景色をこうちょっと見せてくれるのがいいですね。うわ、はい、続きまして、エレガントナノマシンさんからいただきました、ありがとうございます。サブヒロインはファンディスクに期待、はい、これも結構来てたみたいです ね、はい、確かに確かに、うん、プレイできない攻略キャラじゃない子たちがこうサブディスクこう出て、うん、得点とか出ていろいろ見られるようになると、うんうん、こう正ヒロインに昇格していくというか、新しく攻略できるようになるみたいなものもあるようですね、うん、はい、すごい、これ嬉しい、これはめちゃめちゃあるあるらしいです、うんうん、はい、続きまして、大きなさんからいただきました、ありがとうございます。アイドルみたいな学校制服、
確かにめっちゃわかるなと思って、制服持ちかわいい。どの美少女ゲームも制服がアイドル衣装みたいで可愛すぎます、うん、実際毎日着て生活すると考えたら大変そうですよねスカートがね、スカートがふわってなったり、もうすごい色だったりするじゃないですか、赤とかピンクとか、うんうん、目立ってしょうがない、目立ってしょうがないですよもう、はい、これももう美少女ゲームあるあるですね、あるあるです。はい、ではあと2ついきます。はい、しんさんからいただきました、ありがとうございます。妹どうあれお兄ちゃんが好き、大体もうどれだけこうツンケンしてても部屋から聞こえる独り言だったり、学校での同級生との会話からお兄ちゃんのことが好きすぎる一面を見せてしまいます。そう、なぜか絶対好き、なぜか絶対好きですよね、うん、もう靴下脱ぎっぱなしにしないでよとか、うん、なんかいつまで寝てんのとか、うんうん、遅刻するよとか言いながら、うんうん、もうお兄ちゃん邪魔とか言いながらめっちゃ好きなんですよ。そう、大体好きなんだよな、大体好き、大体好きですよね、みんな好き、うん、幸せの世界。はい、ラスト、はい、マサさんからいただきました、ありがとうございます。女子の制服に乳袋がある、乳袋、わかりやすく、なるほど、はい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 、ありますね、ある、あるな、あるあるある、あるわ、確かに、これはこれはでもファンタジーですね、うん、うん実際ファンタジーですね、実際はないですからね、うん、そう、なんかさ、すっごいさ、シャツとかってさ難しいじゃん、このパツンってなるのって、はい、しっかりとねパツン、綺麗にこう形を実際に着ると、うん、落ちるじゃないですか、そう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 、そのまま、うん、そのままの高さで落ちるんですよ、うん、でもなぜか元に戻ってるんですよ、そうそうそう、お腹とかがちゃんと綺麗にこう戻ってるっていうのがピッチってなってる、ファンタジーだなって思いますね、うん、これはこれが乳袋か、うん、はぁ、確かにこれはあるあるすぎますね、うん、もう絶対に現実ではありえないですか、ありえない、なんかストレッチ素材じゃないと無理だもん、確かにそうですよね、戻ってこないんですよ、そう、もう基本的にははぁ、なるほど、面白い、面白い、皆さんありがとうございました、ありがとうございます、はい、もう増えました ね、めちゃめちゃあるね、何個あるんだろうっていうぐらい、今まで26紹介してて、今回のでだいぶまた増えましたね、はい、10個近く増えたと思うので、うん、ランキングつけて優勝を決めたいですね、あ、いいですね、3位、1位みたいなのを、あ、いい、いい、決めたい、確かに、次回いきますか、お、次回やりましょう、第3位、2位、1位を決めていきたいと思います、はい、はい、皆様ありがとうございました、以上、16音で綴る美少女ゲーム愛でした。16ビットセンセーションアナザープレイヤー第12回いかがだったでしょうか、うん、もう青さんのすっごい可愛い、リアクションが見られてとっても嬉しかったです、ありがとうございます、ありがとうございます、本当にありがとうございます、もうよかったですね、本当にありがとうございます、知ってたの、あ、はい私事前にメールで、アニプレさんからもご丁寧にこういう感じでってお沢さんからこう差し込まれますんでって言われまして、はい、知ってました、なるほど、うん、そうだったんだね、でもよかったです、嬉しい、本当に嬉しいです、サプライズになりました、本当にありがとうございます、こんな幸せなことない、いや嬉しいよ、コミケ応援してますね、ありがとうございます、頑張ってください、はい、いやちょっと楽しみだな、うん、早く見たい、私も見たいです、ちょっと、ね、公式 YouTube ちゃんと見ますね、うん、ぜひ、うん、楽しみにしてます、ありがとうございます、はい、本当にありがとうございます、幸せですみんなで一緒にコミケ行こうね、うん、よろしくお願いします、では、第13回は12月28日木曜日更新となります、はい、そして次回で16ビットセンセーションアナザープレイヤーも最終回となります、クールってこんなあっという間なんだね、はい、寂しいですね、ね、最終回はこう、うん、また華やかになったらいいですね、そうだね、うん、楽しく終わりましょう、うん、はい、はい、収録日はまだ決まっておりませんが、うん、メールは24日中に送っていただければ安全圏でございます、はい、はい、イブイブまでに、はい、お願いいたします、お願いします、16音の美少女ゲーム愛も対象も決めますか、うん、決めますので、ね、3位2位1位、はい、できますので、はい、お楽しみに、ね、ということでまた来週バイバーイ。